アイテム番号 SCP-142JP オブジェクトクラス政府特別収容プロトコル SCP-142JP は標準的政府クラスオブジェクト収容容器に布をかぶせた状態で保存されます。実験の際は上級研究職員に書類を提出し、目視による実験のすべては D クラスを用いて行われます。SCP-142JP の図柄の変化は監視カメラを通じて行ってください。SCP-142JP により得られた技術のすべては記録し、機密文書として保管され、現在まで流用試験がなされています。説明。SCP-142JP はボール紙に油性塗料で書かれたように見える縦50センチ、横90センチ、厚さ2ミリメートルの絵画です。使用されているボール紙はどの企業製品にも当てはまらないものであり、油性塗料も同様に詳細は不明です。裏面には英語で、木星往復記念、と油性塗料で書かれています。SCP-142JP は2001年2月、3日の小学校における多数の児童の寄稿及びハイパーグラフィアの報告により発見されました。発見当初 SCP-142JP は見るたびに絵が変わる学校の階段として広まり、県の美術室倉庫で発見されました。収容に際して6名のエージェントは倉庫内で SCP-142JP に長時間暴露した児童が書いたとみられる66個の情報災害に暴露し、4名を終了、1名が自殺。残りの1名の行方は現在財団が追跡中です。その後、関係者にはカバーストーリー、有機溶剤流出による脳の萎縮障害が適用され、倉庫内の情報災害並びに落書きは全て判読不能になるまで洗浄され、すでに SCP-142JP に暴露した児童の全ては、編集済み。SCP-142JP の異常な特性は人間が直接 SCP-142JP を目視した時のみ発現します。SCP-142JP を直接目視した被験者はその暴露時間に比例して、既存文化や文明に対する理解が史実上の過去のものへ置換されます。これにより置換された被験者の現代文化や文明への理解は消失します。その際に被験者は得られた過去の文化や文明を理解し、それに適応できる身体及び精神状況へ変化します。暴露実験記録 3.4.6 を参照。SCP-142JP の被験者の多くは暴露時間20分で全ての文化の認識ができなくなり、石器の認識も不可能になりますが、上記の例外として長時間暴露を受けた被験者は、未知の技術についての知識理解を得ます。これらの知識が文化としての振る舞いを見せた例はありません。被験者が暴露されている間、SCP-142JP はその図柄を変え続けます。図柄の変化はおおよそ被験者の精神状態により異なり、うつ病の被験者と精神的健康を保った被験者では図柄の変化に大きな差異が認められます。暴露実験記録1から5参照。SCP-142JP が人間によって監視されていない間 SCP-142JP は序に図柄を変え被験者が直接目指したのと同じ時間をかけて初期状態に戻ります。現在 SCP-142JP から得られた技術の研究が進んでいます。変化記録6以降すべての技術研究は中止されています。暴露実験記録1。日付2001年2月20日。内容、暴露実験。10分間、被験者、B142255。事前心理テストで特筆すべき事項はありませんでした。日本在住の平均的文化認識と主義思想を持っていると証明されています。結果、B142255 は10分間 SCP-142JP を凝視し職員の呼びかけに応じず、10分後に SCP-142JP に布をかぶせると B142255 は驚いた様子であたりを見回しました。事後検査の結果 B142255 は電気通信技術、一部の現代語、その他の近代家電製品を理解しませんでした。B142255 の技術認識と語彙、
食文化等からおおよそ16世紀から17世紀のものと判明。B クラス記憶処理を施しましたが改善せず。月齢解雇により解雇されました。かの年齢、事前検査の結果から、17世紀の認識は矛盾しており、SCP-142JP は古い文明の知識を被験者に与えている可能性が指摘されています。SCP-142JP は視線を遮ってから10分かけて初期状態の図柄に戻りました。図柄の初期化は暴露時間と一致しており、その後のすべての実験でも同様の現象が確認されました。暴露実験記録に、日付2001年3月1日。内容、暴露実験、10分間、被験者、B142189。事前心理テストで特筆すべき事項はありませんでした。アメリカ在住の平均的文化認識と主義思想を持っていると証明されています。結果、B142189 は10分間 SCP-142JP を凝視し職員の呼びかけに応じず、10分後に SCP-142JP に布をかぶせると B142189 は昏睡状態に陥りました。B142189 はおおよそ全ての時代の文明を理解せず石器の認識すら不可能でした。これは他の暴露実験記録から想定される個人差の範囲とは断言できません。博士は SCP-142JP がアメリカ独立以前の文明や文化の理解を B142189 へ付与せず、既存の理解のみが消失した結果であるとの仮説を立てています。暴露実験記録3、日付2001年3月8日。内容、暴露実験、15分間、被験者、B142943。事前心理テストで社会的病室傾向が指摘されました。結果、B142943 は15分間 SCP-142JP を凝視し職員の呼びかけに応じませんでした。15分後に SCP-142JP に布をかぶせると B142943 は驚いた様子で、警備員につかみかかったところを鎮静化されました。事後検査の結果 B142943 はのろし、縄等の技術を理解しませんでした。B142943 の文化認識は紀元前とみられ、詳しい年代は翻訳がなされていない古代言語のため測定不可能です。B142943 の社会的病室傾向は観測されず、行動からは精神的健康が見て取れました。B142943 は月齢解雇によって解雇されました。暴露実験記録4、日付2001年3月14日。内容、暴露実験、60分間、被験者、B142020。事前検査で強い精神障害と知能障害が指摘されています。結果、B142020 の頭部を固定し60分間 SCP-142JP を凝視しさせ続けました。60分後に SCP-142JP に布をかぶせると B142020 は昏睡状態に陥りました。SCP-142JP は30分後には図柄の変化をやめ、それから10分間その状態を保ち、10分後に図柄の変化が再開しました。事後検査の結果 B142020 は日本語が起源と思われる未知の言語で対応し、それが検査員に通じていないと判断すると、簡単な絵やジェスチャーで意思疎通を試みました。B142020 は事前テストで指摘された問題の一切を示さず非常に健康体であり、現代ジス規格を説明すると未知の元素記号の登場する内燃機関の設計図を書き、B142020 はそれを永久機関であると主張しました。B142020 は現在監視収容室に保存されその他の未知の技術を説明させています。B142020 は現在月齢解雇を免除されています。暴露実験記録後、日付2001年3月20日。内容、暴露実験、
120分間、被験者、B142653。事前心理テストで特筆すべき事項はありませんでした。日本在住の平均的文化認識と主義思想を持っていると証明されています。結果、B142653 の頭部を固定し120分間 SCP-142JP を凝視しさせ続けました。120分後に SCP-142JP に布をかぶせると B142653 は1分間笑い続けた後昏睡状態に陥りました。SCP-142JP は30分後には図柄の変化をやめ、それから10分間その状態を保ち、10分後に図柄の変化が再開しましたが、実験開始から20分後に白紙になりました。それから実験終了まで図柄の変化はありませんでした。事後検査の結果 B142653 は恒常的興奮状態でインタビューの一切に応じず、木炭を与えると壁に、永久機関を含む未知の技術を用いた未知の構造物の設計図を書きました。そのすべては SCP の応用であると考えられています。B142653 は重要な機密事項違反として直後終了されました。暴露実験記録録、日付2001年、12月31日。内容、暴露実験、200分間、被験者、B142AE35。事前心理テストで特筆すべき事項はありませんでした。日本在住の平均的文化認識と主義思想を持っていると証明されています。結果、B142AE35 の頭部を固定し200分間 SCP-142JP を凝視しさせ続けた。200分後に SCP-142JP に布をかぶせると B142AE35 は窒息状態に陥り、データ削除済み。SCP-142JP は暴露実験記録後と同様の変化をし、140分の時点で新たな図柄が浮かび上がるように現れ現在の図柄に固定されました。B142AE35 の窒息は肺細胞の検査により水素級ヘリウム1の割合のガスを供給したところ安定しました。B142AE35 はおおよそ未知の言語と技術理解を保有していましたが特筆すべき技術の証言は得られませんでした。B142AE35 はその後、異常化と見られる脳梗塞で死亡しました。検視の結果 B142AE35 は 24.79m/秒/秒の重力加速度に適した骨格と筋組織に、0.7 気圧の環境に適した循環系統に置換されていました。